エイボルだ、開けてくれ。はい、だが声は落とせ、ハーラルの兵に気づかれる。住む場所はあんのかい？イングランド人も反撃してくる。終わりなき戦いだ。ハーラルの旗だ。オーナーアバリオ。2日前、俺たちはこの地からキョトビの脅威を排除した。それなのに、今日になっても祝宴をあげられず、こうしてただ暗雲の下で怯えてる。だが、もうその必要はない。あんな青臭い王の配下になってたまるか。俺たちはカラスの戦士団、己の運命にのみ従う。父親がハーラルに膝を折るって知ってたのかい？まさか。いいか、俺はここにいる誰よりも父上の決めたことに腹を立ててる。だからって絶望はしない。このままノルウェーに残ればハーラルの治世のもと、さらなる戦乱は避けられないだろう。そこで俺たちは新天地を目指す。いざイングランドへ。そこに新たな故郷を築く。俺たちの王国を。ラグナルの息子たちがイングランドですでに8年も過ごしてる。こんな王女帯が住める土地があるの？あり余るほどにな。イングランドの4王国のうち平定されてるのは1つだけだ。ハーラルの犬になってたまるか。俺は支持するぞ。歴史に残るサーガだ。俺も行くぞ。新たな故郷を築くとなると時間と資源が必要になる。だがキョトビーから奪った富があるな。いや、あれは保証金代わりに父上に渡そう。イングランドに着いたら一から始めればいい。何もないところから始めるのか。知らない土地で周りは敵だらけだろう。シグルド、キョトビの富は新たな暮らしに役立てるべきだ。奴を倒したんだからそう主張させてもらう。この旅立ちが父上の負担になるのは望ましくない。全てを捨てる時だ。考えは分かった。キョトビの富は父上にくれてやろう。イングランドには富も物も十分あるだろう。よし、これ以上この問題で悩まずに済むな。賢明な指導者は真に必要なものを分かってるものだ。じゃあイングランドへ。今日中によ。荷造りは必要なものだけでいい。それと口もつぐんでおけよ。ハーラルの兵に気づかれないようにな。どこまで聞いた？大体は。新たな道が開かれ、そして困難な旅が待ってる。一緒に来ないか？母のことがあるから無理よ。でも最後の日が来る前に私たちはまた会える。それまでさよならね。エイボル、風が味方についた。予定通り出航するぞ。もう荷造りは済んだのか。早いな。夢の新天地よ。待ちきれない。栄光が待つ新天地か。だが愛した故郷を離れるのも悲しいものがあるな。心残りが？いや、ない。サイは投げられたのか。なら運命に身を任せよう。準備はいいか？いつでも行ける。邪魔が入る前に海へと乗り出し旅立とう。その邪魔が入った。見て。運命は速い翼の持ち主だな。ハーラルの旗だ。シグルド、これは何だ。何を考えている。見ての通り堂々たる旅立ちだ、父上。生まれ故郷で王になれないなら新たなサーガを始める。イングランドで。バカげたこと。お前の居場所はここだ。私の元にいろ。別の勝利、
別の栄光が待っている。父上、もう決めたんだ。他に望みはない。スティルビョルン市長、この付近の衛兵たちが殺されました。話によるとエイボルがやった。死人に口があったら自らの死を何て語るだろうな。狼傷、いかに我らを侮辱し、いかに報いを受けたかを語るだろう。死者は自らを弁護できない。賠償でことを納めよう。おきてにのっとり、死者一人当たり銀50。銀50だと？銀は私が払おう。子供のいたずらは親の責任だからな。気前がいいな、市長。なぜイングランドに？不確かな未来のためになぜ全てを捨てる？エイボル、ここでなら英雄になれる。ハーラルの王国にお前の名が響き渡るのだぞ。断る。他人が抱く野望にとらわれたりはしない。自分の運命は自分で紡ぐ。エイボルの言う通りだ。あんたは自らの名誉をかけて家族を失った。その甲斐があることを祈ってる。あるのは怒りと悲しみだけだが、お前たちが生きて旅立てるならそれでいい。ラグナルの息子たちが沿岸に定住する。まずはそこを目指せ。ウナギ、景気づけに歌ってくれ。神々を呼び起こせ。ハーラの偉大な女ので旅路を。ミロ、エイボル、目の前に広がる海や、この遥か向こうに新しい王国がある。イングランドのことをよく知ってるのか。マーシアで季節を越したことがある。暖かく自然豊かな町だ。今はラグナルの息子たちがマーシアを支配しています。彼らに加わるつもりか。向こうがだ。いずれカラスの戦士団はイングランド全土に知れ渡る。俺たちがこの傷ついた土地に栄光をもたらすんだ。いざイングランドへ。我らが栄光と運命を求めてイングランドへ。イングランドへ。ファルハラへでもいいぜ。